第76層へと進んだ俺たち攻略組はある異変に気づいた。ここが76層か。75層の階段を登ったらログアウトできるかもなんてちょっと期待したんだけどな。ん？なんだこれ。どうした？なんか俺のアイテムの名前が文字化けしちまってんだよ。どうなってんだこりゃ。俺もそうだ、アイテム名が文字化けしてる。キリト君、おかしくなっているのアイテムの名前だけじゃないよ。なんだこりゃ。俺様がひしこいて鍛え上げたスキルデータが。俺のスキルも何個かロストしてるな。スキルはいくつか消えたりしているけど、レベルの方はなんとか無事みたい。おい、こっちでも問題発生だ。転移結晶の動きが普通じゃなくなってるらしい。エギル、状況を教えてくれ。なんでも下の層に転移できなくなってるみたいだ。これからどうなっちゃうの。みんな聞いてくれ。このまま待っててもどうやら無駄みたいだ。ゲームシステムが不安定だし仮想にも戻れない。これ以上致命的な不具合が出る前に先に進むべきだと俺は思う。そう、そうだよね。私たちの目的は SAO をクリアして現実に戻ることなんだから。みんなクリアを目指そうよ。おおそうだ、やれる、まだやれるぞ。一層から始まってここまで来たんだ、やってやろうぜ。俺たち攻略組の目標はこのゲームを攻略することだ。おお行こう、百層に。おお。そして俺たち攻略組は百層攻略の決意を新たにしたんだ。76層で起きたのは悪いことばかりじゃない。思いがけない再会と新たな出会いが待っていた。なんだ、文字化けしたアイテムが光ってる。よし、オブジェクト化してみるか。75層以下に戻れないのよ。は？転移！リーダース！なんだ、驚かせないでよ。ちゃんとゲートは動くじゃない。は？で、あれ？ここは？こういうことなの。下の層には戻れないのよ。私のリズベット・ブグテンド。戻れないのは辛いだろうけど、この76層にもきっといいところはあるはずだぞ。何よ、いいところって。例えば上層なだけあって下にはないレアな金属もたくさんあるだろうしな。
それに火事に関係するクエストだって発生するかもしれないじゃないか。確かに最前線だもんね。ドロップアイテムも最初アイテムも仮装とは段違いか。ありがとうアスナ、キリト。早速リズベット武具店2号店となる場所を探しに行ってくるわ。お前ひょっとしてピナか。どうしてこんなところに。ピナ、勝手に先行っちゃ。キリトさんってシリカまで。お久しぶりです、キリトさん。どうして。噂で聞いたんです。最前線で何か事件が起きたらしいって。最前線にはキリトさんがいますから。だから私いても立ってもいられなくなって。それで。でもお元気そうで安心しました。私キリトさんのお手伝いします。ご迷惑をおかけしちゃうかもですけど、でも精一杯頑張りますから。あそこ。私のアバターネーム。そういうわけだから、私も今日からこのゲームのプレイヤーだよ。よろしくね。リーファちゃん、よろしく。それじゃあ街に戻ろうか。キリト君、あれ。落ちてきたなんて言われても、はいそうですかって納得なんてできるわけがない。右手をこう。な、何これ。シノン、多分それが名前みたい。こうして心強い仲間が加わり、76層の攻略を始めようとした矢先に、俺はホローエリアに迷い込んでしまったんだ。よう。相変わらずトラブルに巻き込まれる体質だな、キリトは。ヘギル、聞いてたのか。ここは俺の店だぞ。しかし面白い情報だな。ホローエリアか。隠しエリアとかそういうところには大抵お宝がごっそり眠っているもんだ。もしそうならアインクラッドの攻略も少しは楽になるかもな。
もう何人かは向こうに行ってるんだろ。だったら俺たちも負けてられないぜ。俺も早く行きたいところなんだけど。なんだよ、だらしねえな。でもアクティベートはしてあるんだろ。ああ、さっき済ませた。だったら何人か集めて早速乗り込んでみるか。気をつけろよ。俺が行った時はいきなりスカルリーパーが出たからな。ステータスはだいぶ弱くなっていたから二人で仕留められたけど、強敵だぞ。おいおい、マジか。まあ今日のところはちょっと覗くだけにしておくわ。ああ、マップデータもないし、じっくり攻略した方がいいだろうからな。あ、それじゃあ行ってくる。気をつけてな。アスナたちはどうしたんだ。ああ、部屋にいるんじゃないか。キリト、アスナはだいぶお前のことを心配していたぞ。もちろんキリトが悪いわけじゃないが、今日くらいは一緒にいてやった方がいいんじゃないか。まあそうだな。おい、キリト。なんだクライン、早いな。早いなじゃねえっての。ホローエリアなんて転送先存在しねえぞ。ん、何言ってるんだクライン。俺はアクティベートした後確かに確認して。疑うんだったら一緒に来い。おいクライン、引っ張るなよ。こりゃもう一波乱あるかもな。ホローエリア管理区、間違ってないよな。ああ、ちゃんと合ってる。転移、ホローエリア管理区。本当だ、おかしいな。だろ、キリトがいい加減なこと言うとは思わないけどよ。クライン、ちょっとどいてくれ。テイン、ホローエリア管理区。来られたぞ。フィリアはいないのか。どこかを探索しているのかな。しかし、どうしてクラインは。もしかして、この文様と関係があるのか。とにかく戻ろう。ちゃんと言って来られたぞ。ああ、そうみたいだな。しかし、こりゃどういうことなんだ。俺にもわからない。ちょっといろいろ試してみよう。帰ったか。遅かったな。ああ、いろいろと試してきた。結果はキリト以外のプレイヤーはホローエリアに転移できない。そして一緒に行けるのは一人だけ。一人だけか。厳しいな。それで満足に戦えるのか。向こうで知り合った女の子はソロでもなんとかなってるから、無理ってことはなさそうだ。でもよ、これは公開できないな。ああ、無用の混乱を招くだけだろ。くぅ、せっかくお宝が目の前にあるってのによ。おい、霧の字、向こうへ行くときは俺のことも誘えよな。ああ、努力するよ。キリトにそんな余裕があるか、怪しいもんだ。あれだけの女の子を相手にするんだぞ。くげー、いつもこいつばっかり。
向こうで何か分かったらクライにも教えるから。絶対だぞ、男の約束だからな、キリト。毎度あり。